目的のない旅。海図を忘れた後悔。君の漂流の果てにあるのは、迷った末の無残な餓死だ。だが、生に執着し、魚を口にし、星の巡りを覚え、名も知らぬ陸地を目指すのならば、あるいは、 誰しもは、はじめは未熟な後悔者に過ぎない。骨子のない思想では、聖杯には届かない。 おきげんようこうして人間らしく対話するのは初めてですね私はラニあなたと同様聖配を手に入れる使命を負ったもの 照らす星を見ていました他のマスターたちも同様に読んだのですがあなただけが霞に隠れた存在では改めて質問をどうか答えてほしいあなたは何なのですか困ります今の回答は正解ではありません ブラックモアのサーヴァントにはあんなに無防備だったのに警戒しないでください私はあなたの対戦者ではないのですから見ていたというのは正確ではありません星が語るのですあなたのことを私は たただだそれを伝えただけ我が死が言ったものが誰なのか私は新たに生まれる鳥を探しているそのために多くの星を読むのですあなたがその鳥なのかは分かりませんが私はもっと星を見なければならない。 でですので協力を要請しますブラックモアの星を私にも教えてほしいいかがでしょうかの星を世に知ることはあなたにも有益なことだと思いますがアトラスの最後の末として私はその価値を示したい私はあなたを利用しあなたは私を使用するどうでしょう 私たしの頼みを聞いていただけますか申し訳ありませんしかし、死が言ったことの意味を知るためには 私は人間を知るる必要があるのです死は言いました人形である私に命を入れる者がいるのかを見よと死が言うのであれば私は探さなければならない人間というものの在り方をあなたがそうなのかそれは分かりませんでもあなたには少し他のマスターと違う星が見える 私はもっと人を見なければならないあなたもそしてブラックモアもだから私に見せてほしいのです何か彼の遺物を見つけたら私のところまで来てください私は3階の廊下の奥で待っていますその時空を見てみましょうブラックモアの星を読むことはあなたにも無益なことではないでしょう 今から3日後には、星を読むのに適した時が満ちるでしょうその時までに異物をお持ちください 住んでいる暇はないぞ一井の枝で作った矢か そうした。 そ塩。